皆さんこんにちは、こんばんは。今回ですね、ドラクエファンに送るドラクエを褒めたたえる動画です。まあ嫌だって方はですね、そっと閉じるかですね、まあミュートで見ておいてください。よろしくお願いします。ということでですね、スクエニドラクエでガチで復活へということで、ここがですねターニングポイントになるんではないのかと思っているんですよ。前からね、まあファンを大事にするんだったらドラクエって僕ずっと言ってきたんですけど、3年ぐらいね、ここでですね発表したということで、反響がえげつないです。はい、予約もすごいですし、なんとね、忍耐で発表されたゼルダの新作よりもですね予約数ね、ぶっちぎっているんですよ、今のところね。はい、まあ発売されるとちょっとわからないんですが、それでもですね、発売まであとね、半年あるんですが、なかなかね、予約数どんどん増えてるということで、そしてですね、ファミ通がですね、ドラクエとですね、最強を証明してくれたということで、そちらも含めてですね、今回はドラクエを褒めたたえる動画をね、撮っていきたいなと思います。それでは早速やっていきましょう。ということでですね、我らがファミ通さんがですね、ドラケ最強と証明してくれたということでですね、こちら見てください。週間 PV ランキングということでですね、まあアクセス数だね、サイトに対する。で、記事別のですね、PV ランキングということで、こちらですね、5月の24日から5月の30日までということで、ドラクエの日ありましたよね。ということで、その期間のですね、PV がですね、なんと関連記事がですね、上位独占ということで、ドラクエやっぱ強いなということで、おめでとうございます。前々からね、まあ、ドラクエだよとスクエニさんと僕ね、3年間ぐらいねずっと動画出してきたじゃないですか。なんでビルダーズ3作んないのみたいなことずっとね3年ぐらい言ってたじゃないですか。続報を頼むよってずっと言ってたんですが、やっぱドラケ強いなということで、こちら見てください。第1位なんですが、ドラケ順にですね、ついにですね、堀石がですねコメントを、2人の一作にふさわしいものをということで、まあね、 X でも大変バズりました。はい、大変なことになりました。こちらがですね1位だったということで、2位がですねドラケの日ということで、セールだね、すごいね。ね、僕もね、たまにセール動画出すんですよ。結構反響いいんですけども、まだやってない方とかね、久々にやろうかなって方が多いのかな。1年に1遍ぐらい僕ちょっと動画出すんですけども、反響があるということですごいですね。そしてですね、ドラケ3のですね、HD2D リメイクのですね、最新情報が発売間近かということで、公式がですね、ロトの伝説がもうすぐ始まりそうだという、これも話題になりましたよね。はい。これよりも、やっぱすごいね。なんかちょっとなんかこう泣けてくるんですけども、やっぱりね、ちょっと杉山先生とですね、鳥山先生の話ですか、こちらの方がやっぱり、反響があったということで、やっぱすごいんだよ。やっぱドラクエってすごいなと本当思いますね。そしてですね、4位がまたセールということで、みんなそんなにやってくれたね。すごいね。たまにね、これ出すんだけど、そこ重要あんのかなとか思ったりすることあるんだけれどもね、やってない人とかね、たまにやりたくなるじゃないですか。なのでね、今セールやってるよってお得な情報をね、僕どこにしようと思ってるんですが、これからもね出していきたいなと思います。ということでですね、これね、記事ちょっと見てほしいんですよ。これね、やっぱりドラケはすごいということで、この1週間のランキング、の結果をですね見て、昔から知っていた事実を改めて確認することになったということで、毎年ですね、5月27日はドラケの日ということで、その関連記事がトップ4独占ということなんですよ。ドラケの日ですね、記念セールは6月5日まで実施中ということで、遊び逃していた、関連セコを買うのもいいということで、やっぱりですね、 HD2D、ドラゴンクエスト3も気になるということで、この時期はまだですね、本当に来んのかよって言われてたんでね、僕もね動画でね、忍耐で来ますからってこの時期ずっと言ったんですけどね、来ねえよって言われてたんですよ。結構言われたんですよ。なんで、これマルチじゃないですか。なんでマルチで出る作品が、ね、なんで忍耐で発売日発表するんだよって、結構ね、言われてたんですよ、僕ね。だったんですが、よかったです。忍耐で来てくれて、来なかったら、僕ね、袋叩きにされてたかもしれないということで、いや、来てて、本当にね、よかったと思います。はい。続きまして、こちら、6月の14日から20日までということで、これ、忍耐が行われた週なんですが、週間 PV ランキングということで、忍耐の発表で大盛り上がりということでですね、HD2D ドラケン3がで1位ということです。すごくないですか。忍耐ですよ。忍耐なのにですね、あれ100万人ぐらい見たでしょ。なんか瞬間ですか、すごかった、200万人いた、日本のトップ取ったとかなんか言ってるんですが、そんなね、忍耐でですね、なんとですね1位なんですよ。ドラクエ3がすごいですよね。こちら見てください。リメイクですか、ドラクエ3が発売日が、11月の14日に決定ということで、ロットの勇者の勢ぞろいの書き下ろしということで、これが1位ということで、おめでとうございます。やっぱドラクエすごいね。これね、わ、届いてるかな。僕ね、いつもね、動画出てきたんですよ。ね、もうほんと、スクエニさんってターニングポイントというか、やっぱりドラクエだからって、国内はドラクエだよってね、ファイナルファンタジーはね、海外でね、売っていけばいいと思うんですけど、国内まずね、自分の足元ね、ちょっと固めていこうって、ずっと3年間やってきました、僕。やっぱドラクエ強いんですから。そして2位なんですが、ですね、まあ、忍耐の記事なんですよ。そうなってくるとですね、これ忍耐があってですね、任天堂ダイレクトですよ。があったのにもかかわらず、ドラクエなわけでしょ。そして3位見てください。これちょっとびっくりするんですけど、ロマサガ2なんですよ。これがまた
またロマサガなんですよ。なのでこれちょっとどうなんですかね。ちょっとロマサガ2がちょっと僕ロマンシックサガねちょっとだけやったことあるんですけど、そこまで詳しくないです正直申し訳ないんですが、これ絶対買いますけど、やっぱりこれ売れます、これもしかして結構反響良くないですか。ダイレクトあって1位ドラクエ、2位まあでダイレクトで発表まとめで、3位ロマサガですからね。でここに来て忍耐のことがあったりとかいろいろあるんですが、で6位ですね、ドラクエ1アンド2ということで、まあ、2025年発売ということで、これすごいっすよね。エルデンリングとか DLC もね今大変話題になっていいんですが、ニーヤとかいろいろあるんですが、忍耐が行われたにもかかわらずですね1位だったというか素晴らしいですね。これで読んでいきましょうか。1位のリメイク版ですか、ドラゴン S3 のが獲得ということで、2019年の制作発表以来続報が待たれていたということで、あファミツーさんこれ間違ってますよ、これダメですよ、これ2021年ですよ、これちょっと間違ってますよ、注意しましょう。HD2G のドラケスリー、そして伝説への発売が11月の14日に決定ということで、これすごいですね。はい、 HD2G もドラケ1、2もこで、ね、6位になったということで素晴らしいかなと思います。そしてですね、こちら見てください、任天堂の公式チャンネルなんですが、この間忍耐行われましたよね、最大風速200万人ぐらいいたとか、なんかドラクエの瞬間に増えたとかね、中にはバグだっていう人もいますが、ちょっとわかんないんですが日本記録になったんじゃないのかって言ってて、それの前だとあの手越くんのあのなんか退社する時の120万だかなんだかって、あれがすごかったんですか、あれが1位だったんですが、あれ超えたんじゃないのか、それでもまあ100万人はいったと思うんですが、すごかったですよね。ということでこちら見てください、再生数なんですが、マリオルイージですが、こちらね、大変話題になりましたが43万ということで、そしてですねドラッグ3来ましたね、そして伝説81万再です。ちなみにスクエニチャンネルだと同じ以上回ってます、90何万いってたような気がします。そしてですねあのゼルダよ69万ということで、スーパーマリオ、パーティー、シャンボリーというジャンボリーかということで28万ということで、すごくないですか、あのゼルダの新作よりも再生数回ってるということで、やっぱねすごいんだよドラクエって、コンテンツとしたらすごいで、なのにこれをなんでないがしろにしたとは言わないんだけど、これ結局頑張って作ってんのさ、マスクにだけど浅野さんじゃん、俺浅野さんにみんなね、浅野さんにありがとうってコメント、じゃあちょっとお願いしますこれから、はい X でもいいんで、浅野さんね、俺ね浅野さんはあの先にね、これ売れたら僕の予想ですよ、ちょっと HD2D のチーム何個か作ってもらってね、ちょっと頭張ってもらってね、でその先にね天空シリーズ、そしてね7とかね8とか HD2D 面白いと思うね、 HD2D、 そしてその先にね黒のトリガー HD2D 絶対面白いから皆さん、なので浅野さんを押していきましょう。もう結構前から浅野さん浅野さん僕ずっと言ってるでしょ、最後の両親だっつってタイトルにつけたことあるんだけど、浅野さん押していきましょうということで、今回なんですがちょっとですね、今回ドラケファンに送るドラケを褒めたたえる動画ということで、たまにはこんなのも良くないですか、いいんじゃないですかということでですね、この動画がですね、マスクリさん登録ことはないと思いますけど、皆さんねぜひねドラケは強い、国内強いんだぞということを言っていただけたらね、これが結局ね12につながったり13、14、15とかね、ここでお金稼ぐければね、まあ10とかやってる方、僕ちょっとやってないんですが10とかね、少しそこら辺にもお金も流れるかもしれませんからね。他にもねドラケって外伝いろいろあるじゃないですか、ビルダーズ3とかヒーローズ3とかね絶対面白いと思いますし、試練ね6が売れているのでですね、もしかしたらね外伝ということでトルネコの大冒険とかいろんな作品があると思うんですよ、ヤンガスの大冒険でしたっけ、いろいろありましたよね、まあ、そこら辺も含めてですねドラケで、ね、皆さんで、ね、盛り上げていけたらいいなと思います。ということで今回この辺で終わります。よろしくチャンネル登録高評価などもよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう、バイバイ。